それでは呼びましょう、東北楽天ゴールデンイーグルス背番号31、渡辺翔太。こんにちは。はい、こんにちは。もうみんな知ってると思うけど、翔太選手、改めて自己紹介をお願いします。今年2年目になります、背番号31の渡辺翔太です。よろしくお願いします。はい、今シーズン2年目ですけども、早速来てくれてどうもありがとうございますね。ありがとうございます。いつも笑顔が素敵だね。ありがとうございます。さあ、ちょっと簡単に質問トークショーしてまいりたいと思うんですけど、まずは2年目、1年目から大車輪の活躍、そして侍ジャパンのユニフォームにも袖を通しましたけども、はい、渡辺選手、改めてこのプロの世界に入ってどうですか？とても不安は多いですか、はい、楽しいことばかりで本当に充実してます。充実してる、はい、やっぱり毎日楽しんでますか？そうですね、プロ野球、はい、はい、さあ、そしてね、今シーズンももう2戦目の中継ぎで早くも勝利投手になりましたけども、昨シーズン8勝、はい、これはチーム最多の則本選手と同じです。これあのチーム内で何か言われない？去年までいた松井裕樹さんによく言われてました、はい、いじられてた、はい、今年も1勝して、はい、早速勝ち運発動してるじゃないかお前ずるいぞって言われたりする？先輩が。いや、あんまりそれはないです、まあ、打線の援護があってのね、はい、勝利ですからね。ありがとうございます。さあ、今日イーグルスキッズの春休みということで、ちょっと時間もね短いんですけど、渡辺翔太選手に質問してみたいちびっこいるか？はい、お子様限定、もう一番最初に手を挙げてくれたあのボーイに聞きに行こうかな。はい、グリーンの湯に来てくれております。じゃあワッピー兄ちゃんに質問しよう。こんにちは、お名前教えてください。寺島優斗です。優斗、優斗くん、じゃあワッピー兄ちゃんに質問なんですか？いつも投手で緊張してないんですか？もう結構ガチ質問。そうですね、まあ去年の終盤の方はやっぱりゲーム差も僅差だったのですごい緊張はしてたんですけど、まあ、今年も開幕から1軍に入れて初めての経験なので、すごく緊張はしています。はい、じゃあワッピー兄ちゃんにありがとう言いましょうか。ありがとう。ありがとうございます。今年も頑張ってだそうです。ありがとうね。もう一人くらいお子様、じゃ今度女の子行こうかな。女の子で、じゃそっち端っこにいたモコモコのお洋服を着たお姉ちゃん、お名前なんですか？さくらです。さくらちゃん、じゃあワッピー兄ちゃんに質問お願いします。目標としている大好きな選手は誰ですか？なんかガチ質問飛び交ってますけども、翔太選手お願いします。僕はもう本当に大谷翔平選手が大好きなので、いつか一緒にできたらいいなって思ってます。はい、じゃあ応援メッセージをお願いします。今日もいっぱい頑張ってください。ありがとうございます。はい、どうもありがとう。いや、なんか囲み取材のような質問でしたね、2問ともね、はい、結構ガチ質問でした。そうですね、はい、頑張ってください。さあ、それでは皆さんお待ちかね、渡辺翔太選手からのプレゼント大抽選会、はい、では今年も渡辺選手、こちらのボールにサインをお願いしたいと思います。イーグルスサイン入りのボールを5個用意しました。5名のお友達にプレゼントが当たります。タオルありがとうね、渡辺翔太のね、はい、お友達5名にプレゼントが当たります。ルールは渡辺翔太選手が抽選箱から、数字を引きます。その数字、呼ばれたお友達はステージに上がってきてください。どっちの階段でも OK です。ステージに上がってきてください。はい、1人で階段登るのが危ないお子様は保護者の方一緒に登ってきていただいて構いません。はい、よろしくお願いいたします。さあ、じゃあ5個いただきましたね。早速1人目、翔太選手お願いします。71番。71いますか？教えてください。71番のお友達いたら手を挙げて教えてください。いなければ次に行っちゃいます。いたいた、はい、いました。はい、お待ちしてます。ゆっくりどうぞ。じゃあ渡辺選手、もう1個引いていただいていいですか？はい、あ、
慌てなくていいですよ、ゆっくりどうぞ。98番98、ラッキー、残り物には服がある、後ろの方、じゃあステージの方にお上がりください。ゆっくりでいいです、ゆっくりでいいです。じゃあさっきの71番のお友達かな、どうぞどうぞどうぞ、舞台上がってください。はい、渡辺選手から直接ボールのプレゼントおめでとう。拍手してもいいよ、拍手してもいいよ、はい、ありがとうございます。バイバーイ。さあ続いての98番、じゃあお兄ちゃんからボールもらおう、はい、拍手してもらいます。はい、どうもありがとうね。はい、はい、気をつけて、はい、気をつけて。渡辺翔太のタッチが1個スルーされました。3人目、56番、56番のお友達いますか？いた、いた、待ってます。ゆっくりでいいので来てください。じゃあ翔太選手もう一個引いてもらってもいいですか？はい、95番95、後ろの方来ますね。95番の剣をお持ちのお友達いるかな、いるかな。じゃあまず56番のお友達、はい、おめでとう。96、あ、お姉ちゃんでした。はい、おめでとう。4人いましたのでラスト1、最後です。祈ってみんな、お願い、ワッピー。ラスト1は60番、お兄ちゃん、あ、じゃあステージ来てください、待ってます。今日はずいぶん後ろの方の番号がね出ましたね。はい、最後お待ちしてます、来てください。渡辺翔太選手は昨年もね出てくれてね、みんなにサイン入りのプレゼントをしてくれました。はい、舞台どうぞ、階段気をつけてね。じゃあワッピー兄ちゃんからボールをもらって握手をしてもらおう。はい、おめでとう。はい、おめでとう。以上、大抽選会終了となります。ちょっと時間ギリギリなんですけれどもね、せっかく来てくれたので撮影会したいと思いますけれども、皆さんカメラの準備をしてください。ベンチの方も OK です、ベンチの方も OK です。3方向向いてもらいますので、3方向向いてもらいますので、じゃあ渡辺選手、まずどうしよう、いただきポーズは、はい、静かにいただき、いただき、何がいいですか、何でもいいですよ、ピースでもいいし、いただき。じゃあマスク、あ、マイク持ちますので、じゃあこっち方向から5秒間止まってもらいます。はい、いただきポーズ、5、4、3、2、1、はい、終了。今度球場側にいただき、向こう側、はい、はい、5、4、3、2、1、はい、 OK。 翔太選手、正面お願いします。さあ今日も勝利をいただき、5、4、3、2、1、はい、ただいた。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ最後にね、一緒にいただいてくれたファンの皆様にあのメッセージをお願いしてもよろしいですか。はい、今日は僕と同期の庄司君が先発するので、一緒にみんなで応援しましょう。そして今日明日勝って開幕カード勝ち越しというふうにいきたいので、皆さんたくさん熱い声援をよろしくお願いします。ありがとうございます。選手サプライズステージ、背番号31、渡辺翔太選手に来ていただきました。ありがとうございました。頑張っていってらっしゃい。